こんにちは。ファミリーキャンプフィルムかかしです。かかしって名前にしてみました。はい、今年一発目のキャンプですね。今回も水戸のふれあいの里、こちらに来ております。はい、じゃあこれから設営したいと思います。はい、設営完了しました。ちょっと久々なんで時間かかっちゃいましたね。はい、で今ちょっと雷が鳴り始めて風が出てきちゃいました。すぐ収まってくれるといいんですけど、雷です。降ってきましたね。すっかり雨です。悲しいねこれ。こんにちは、かかしです。かかしにしてみた。あまりにもあれだと一緒でしょ。そうだからハンドルネームかかしにしました。皆さんよろしくお願いします。吹き込んでますね。だいぶ吹き込んでますね。今年1回目から大荒れ。さっきまで良かったのにね。暑かったぐらい。木がやばい。聞こえますか、このゴロゴロ。わさわさ。風が相当強いですね。まあでも去年ラストのナスよりはいいかな。はいですね。引き続きそう、乾杯しましょう。まずね嵐だけど。はい、乾杯。乾杯。です。美味しいね。美味しいね。大地に乾杯しなかったけど、まだまだこれからです。歯が抜けたよ娘の歯が抜けました。すごいグラグラしていいタイミングで抜けること、本当に。雷鳴ってる時に抜けたね。雷娘。雷娘。雷娘じゃない。雷の歯です。少しある。焚き火ができません。困った。参ったよ。参ったまだ明るくなってきたね。はい。それ何ですか。アキラ 100%。アキラ 100%。もう一回やって斉藤さんどうぞあと何かあり斉藤さんどうぞ。あと何かありますか。みやぞんやつ、みやぞん。
みやぞんわかんない。池崎は池崎。みやぞんさん、まだまだうちの子供には知られてませんよ。池崎。池崎何その。池崎さん、頑張ってください。頑張ります。それ何？あきらへん。あちらあげてください。以上でした。はい、焚き火始めます。はい、今日もカット麺ワセリンですね。これやっぱ一番楽ですね。これでもう大丈夫だと思います。はい、じゃあ木足していきましょうかね。はい、木を足しました。もう安定してますね。バッチリだと思います。雨もね止んだので、これから夜ご飯の準備ですね。みんなあっちで、子供たちはあっちで遊んでますけど、はい、だいぶ冷えてきたんで一旦撮りたいと思います。ああ、消えると。今回もスキレットでチキンを焼いております。さあ、今年一発目のチキンですね。ちゃんと焼けるでしょうか。こうご期待です。いやー、雨止まない。思った本当に。だってあそこのライトって真っ白だもん。そうね。皆さん、ありますね、どんだけ雨だって。電気消えたな。そうだよね、みんなテントにこもるかな、これは。この後ね、うん、 9時にはやめて。そうなんだよね。いや、寒いですね。よいしょ。あ、ビール飲む、ビール。冬ですか？ランタンも一頭もうガス切れで。どこだ？あ、ここですね。ここにもうガス切れですね。明日またガス管買わないといかないです。はい。で、結構寒いので、子供たちは寒いと言っております。炭火気をつけてね。そこ火だから。で、またランタンの足あるから気をつけて。どこ行くの時？こけたら危ないわね。そう。大丈夫。あったかい。真っ暗で何も見えてないけどね。はい。アヒージョはまた明日。ね、天気良かったらお昼とかやってもいいしね。明日もう一泊します。おはようございます。かかしです。朝ですね、すっかり晴れました。で、昨日は寒くて冬用のシュラフがいる感じでしたね。ガタガタ震えながらみんな寝てました。はい、で、朝焚き火です。だいぶあったかいですね、焚き火はね。
から朝ごはん作って食べたいと思います。風起こす？眠れた？うん、バッチリ？バッチリ。寒くなかった？うん、本当？お前だけだな、寒くないって言ったの。あとお母さんと。でもうん。今は寒いけど、うん。火の近くでさ、焚き火当たったらあったかいよ。あっちの網のある方がいい。網のある方側の方が安煙来ない。あんまそっち、いやこの辺で大丈夫。この辺まで。この辺まで来れるか。大丈夫。ほい。あったかいでしょ。全。こっち見てないと目が焼けちゃう。焼けない、大丈夫。見ちゃいけないのに太陽だけ。あった？あったかい。ね、うん。朝礼でね、うん。ね、先生たちね、うん。空見てくださいって言ってね、うん。空見るときにね、うん。ね、うん。上に、すぐ上にね、うん。太陽があるからね、うん。うわーってなって、こっち見る。ふん。お腹が鳴ってしまった。ちょっとトング貸して。ありがとう。あ、このかわいい。見てナイフが折れちゃった。ナイフ先折れちゃった。火を起こす。葉っぱいいね。ガストングが拾ってくる。あ、これ。またトキが入れたの燃えてるよ。いいってお姉ちゃんに言いなよお前。なんでお姉ちゃんに借りんのにさ、お母さんに聞いてんの？もうちょっと待って。さあ、青い葉っぱは燃えるでしょうか？なかった。そばをさ、おそばをさ、中にさ、入れて。そうですか。めっちゃすすってる。うん。美味しい？食べてみる。何したんそれ？カレー。カレーにしたんだよ。私最近カレーうどんとかカレーカップラとかすごいハマってるというか美味しくてね。はい、朝食はウインナー、パン、カップラ、チーカマ。あと餃子焼きます。チーカマください。とはい、外さんの噴煙機ですね。スモーカー、段ボールのやつ燻製しております。これ楽しみですね。ね、スモーク楽しみ。ダメ
段ボールよく燃えないよね。息子はそれが不思議らしい。よく燃えないよね。それさっきお姉ちゃんが言ったのはパクリでしょ。あ、パクリらしいです。